そうだよって言ったら、僕朝倉未来の大ファンなんで紹介してもらえませんかって普通に言ってきた。俺すげえなと思って。体の使い方も全然違いますし。だ最近の高校生って、その野手でもパッて出てきたりするじゃないですか、うん、打ったりとか、うんうんうん、とんでもないなと思いますもんね。確かにね、あれすごいよな。すごい、ほんとすごいんですよ。自分がだって大学生だから村上なんてねまだ大学4年生ぐらいの年でしょ。はい、22とか22、23でしょ。自分の大学の時比べたらね、もうやばいよ。やばいっすやばいよ、すごいよ、ほんと。だからやっぱ体がでかい気がする。あと、ああそうですね、最近の子はみんなでかいですね。みんな身長も高いし、うん、食生活かね、これも、うん、変わったね、なんかね、ほんと変わりましたね。あとはもう性格もね、性格がやっぱ一番変わったんじゃない、時代で性格なんか、あれ性格というかね、それで伸び伸びと体成長していくんですかね。そうそうそう、性格じゃない、なんて言うんだ、性格が変わったというより世の中が変わったからいい言い方をすると気兼ねなく伸び伸びやれる環境に変わったという、悪い言い方をすると礼儀が薄くなったという、ね、でなんかそこはあるかも。フランクな感じ、ね、世の中になりましたね。だってもうそのね、時代の変化のエピソードはいくらでもあるから俺らはそれだってもう、しかもこれはね、説明がつかないんだけど、じゃあ例えば僕とか平田が入った時代はウォーミングアップします、でサングラスをかけるなんてことがなかったわけ、はい、それはなぜかというと別に禁止されてたわけでもないし、だけど、はい、ウォーミングアップでルーキーとか若手がサングラスかけてたらちょっとなんか小生意気だなっていうね、受け取られたくないしっていうのがもうナチュラルにあるわけ、頭の中に。だから社会人から出て入ったら245の年から入ってるから年下もいっぱいいるんだけど、実際ウォーミングアップでサングラスをかけれるようになったの俺多分 3,4 年目かな。それこそ今ね、2月のキャンプ、おそらく高卒ルーキーはさ、サングラスかけてアップしとるよね。そうですね、もうあのゲレンデでつけるような感じのやつですね。ゴーグルみたいなやつとか平気でつけちゃうからじゃあそれをじゃあさ、でもそれをいやいやいや、お前サングラスなんてつけてんじゃねえよって、たとえ言ったとてダメな理由なんですかって言われてもないじゃん、それは。そうですね、だから何でもだしかないわけ、言うとしたらね。で、ある時から、あ、時代ってそうだよねと思って気にもならんくなったけど、最初はすげえ、なんかすげえなおいって思った、マジで。だからあれはなんか本人がどう感じるかだもんね。まあそうですね、だからそう、別にいいんだよ、いいんだけど、時代が変わったから選手も高卒で入った子が自分らしさのままやれてるから、うん、いいんじゃないかねっていう、萎縮しなくなりましたよ ね、 だったね、本当思い切ってできるようになって、だから今の環境ってすごくいいなって思います。昔よりはね、はい、だからいい風に変わったんじゃないのかなって。やっぱ野球界の発展にもつながるし、うん、そうやって若い子が伸び伸びできる方が、それはすごくいい風に変わっていってるなって思います。お二人がプロだった時に、あの高卒の新しいルーキーが入ってきて、どのように接してたんですか。どのように、普通に接してたよ。挨拶されたら、おはようって言って、で一番最初はちゃんと挨拶ね、もちろん来るから、はい、どこどこから来ました、誰です、よろしくしますって言われたら、おい、あ、よろしくね、頑張れっていうぐらい。でも、うん、自分からじゃあその高卒で入っていた子ルーキー、はい、じゃあ今の時期自分からルーキーに別にわざわざ話しかける用事もないから、話さんわけ、別に話しかけられたら話すけど、だからそこがなんかね、別にわざと話さないとかじゃない、話す内容もないし、だ向こうが何かで踏み込んできたら、そこのきっかけで喋るようになるんだよ。なんか結構ね、俺全然なんかこんなん言わんじゃん、はい、って。だけど話しかけてこれない後輩がなんかいっぱいおったらしくて雰囲気はなんとなくわかります。全然でもないよな、そんな雰囲気出したらね、はい、だから話しかけ、大体仲いいやつが後輩がもっとそこの後輩を、いやこいつ僕可愛がってるんでご飯も一緒に行きましょうって連れてくると、 A の後輩が B を連れてきて、 B と俺が喋るようになる。そうするとこの子はだいぶ年下だから、この B の同級生はなんで藤井さんとよく喋れるねみたいなのままおって、こいつと喋るようになった、こいつがこの連れてくるからここも喋るようになってっていう風にして喋る年代が広がっていくみたいな感じだったから、喋らんことは本当に喋ってないかもしれない、もしかしたら。だからいつまでも勝手に喋りかけづらいなって思われてたかもしれない。
けど喋ってる後輩たち同士で言うとよく喋りかけれるなって言われるといや一回喋りかけてみたらマジめちゃくちゃ普通にあの怖くない人だからっていうのをみんな言ってたらしいんだけど、まあそれは後輩も用がないのに喋らんもんね。そうですね。別にね、おらんと言うね、谷繁さんとかがね、例えば用もないのにあすいませんって言わんからそうでしょ。だから全然なんか悪いことしてたかも全くないし、うん、そういうなんかパワハラもしてないんだけどなんかね、まあ、話題もないですよね。そうなの。やっぱり十何個とか離れちゃうと、うん、逆にさむずいじゃん。むずいっすね。こっち気使っちゃうから。こっちがだから一番俺はすげえなと思ったのは高卒ルーキーの土田ね。あ 土、はい、土田21個下なのかな、あいつぐらいじゃないかな。高卒ルーキーで40歳の俺のとこ来て、すいません藤井さんっつって、豊橋出身ですよね。おう、ほとんどファースト会話ぐらいのね、あれで、でそうだよって言ったら、僕朝倉未来の大ファンなんで紹介してもらえませんかって普通に言っていたの俺すげえなと思って、すごいな。でそっからあいつ普通に喋りかけてくるし、で俺も別に喋るから、だからこの辺がねやっぱね時代の垣根をね、超えとるというか、で平が入団した時の山本さんより多分年上だから、はい、あじゃあ山本さんと一緒ぐらいだ、うんうん、平田から見た山本昌さんと一緒ぐらいの年齢の違いなの。すごいよな、そう考えたらな。喋れないっすよねすごいよな、山本さんにいきなり、はい、山本さん、桑畑好きなんですよね、くださいよって言いに行くことしたから、いきなりよう言わないっすね、高卒ルーキーやっぱね、だからいつもなんかポンと出て仕事できるしね、やっぱり、うん、そうですよね。でも後輩から結構歩み寄ってくれると嬉しい気持ちもありますよね。まあ、うん、どう、まあ普通、まあまあ、はい、普通に、はい、嬉しいですよ。別に、はい、うん、嬉しいとかないかもないかもしれない、ウイスって感じ。平田さんはまあ高卒で入って、まあ、その選手っていう面では、まあ、それこそ荒木さん、井端さんとか福留さんとかもいらっしゃいましたけども、この選手すごいなって思ったのはどなたですか。いやもう本当皆さんすごいなって思いましたし、一緒に接する時間が長ければ長いほどテレビゲームと現実の違いっていうか、普段試合とかあるじゃないですか。でも高校生の時って試合はもうやっぱり1週間に2回、2試合とか、日程が1週間で月曜日だけ休みで他が試合になるじゃないですか。じゃあ体の疲れ方も全然違いますし、その中でやっぱ1年間みんなやってあの時代って1年間ずっと試合出てはった人ばっかりだったんで、そこがやっぱすごいなって思いますし、その中で結果を残していくっていうのもすごいなって思ってましたんで、もう本当皆さんすごいなって思ってました。ホテル生活はやっぱね、慣れるまでだな、うん、疲れた、めっちゃ1年目めちゃくちゃ疲れて記憶があるし、ホテル生活は移動も結構ありますね。移動もあるしね、うん、やっぱセリーグにおったらさ飛行機慣れんよね、やっぱり。そうですね、やだよね。全部特に名古屋だと全部新幹線で行けちゃう、うん、慣れてる人とかだと飛行機移動の方が短いからって言うんだって、パリーグの選手は。ダメだね、福岡までも新幹線選んじゃうもんね、はい、空港で待って飛行機乗って耳抜きしてなんてやるぐらいだったら4時間半寝とった方がいいね、はい、ってなっちゃう。そういうのも疲れたね、やっぱね、慣れるまで。そこもまたやっぱ違いがありますよね、うんうん。